リマーは、狩猟犬として活躍してきた犬種で、人懐っこく、従順で賢い性格をしています。運動能力が高く、水遊びも大好きです。また、非常に賢く、訓練に向いており、盲導犬や警察犬としても活躍できる犬種です。フレンドリーで、他の犬や動物とも友好的な関係を築きやすく、喧嘩はあまりない印象です。とても温和で、人に抱きやすい性格をしています。レトリバーには、以下の6種類があります。ゴールデンレトリバー、ラブラドールレトリバー、チェサピークベイレトリバー、ノアスコシアラックトーリングレトリバー、カーリーコーテッドレトリバー、フラットコーテッドレトリバー、それぞれの犬種には、特徴的な性格や体型、毛毛の色などがあります。詳しくは、犬種名を検索してみてください。